本日は御多忙の中、江南市長
岩倉市長、大口町長のご出席をいただきまして、誠にありがとうございます。本日は、出陣式終了後に写真撮影の時間を設けさせていただきますので、ご協力をお願いいたします。ただいまから江南警察署管内行営決揃い踏み犯罪撲滅出陣式を開始いたします。本出陣式は大口町地域安全パトロール協議会、大口町堀尾史跡検証会、清須甲冑工房の皆様から多大なご協力をいただいております。ありがとうございます。早速ですが、それぞれの自治体で重点的に取り組んでいく犯罪抑止対策について、江南市長、岩倉市長、大口町長の順に向上をいただきます。では江南市長からお願いいたします。江南市長、沢田和信。江南市は車上狙い、物品狙い対策を推進する。岩倉市長、久保田勝郎。岩倉市は対策を強化する。大口町長、鈴木正宏。大口市長は侵入等犯罪を強化する。江南警察署長、瀬村拓。江南警察署は3自治体と協力し、犯罪撲滅に努力する。皆様、口上ありがとうございました。江南警察署管内住民が一丸となり、犯罪の撲滅に取り組んでまいります。最後になりますが、伊勢村江南警察署長より出陣に向けて挨拶をさせていただきます。伊勢村署長、よろしくお願いいたします。本日は江南警察署犯罪撲滅出陣式に各市町の市長のご参加をいただき、誠にありがとうございます。また大口町地域安全パトロール協会、大口町堀尾史跡検証会、清須甲冑工房の皆様におかれましては、この出陣式を開催するにあたり多大なご協力をいただき、深く感謝申し上げます。ありがとうございます。本年は新型コロナウイルス感染症を考慮いたしまして、住民の皆様に防犯の啓発をする機会が限られておりました。そのような中、本日は秋の安全な街づくり県民運動の活動の一環といたしまして、4英傑から住民の皆様に対し、犯罪撲滅に向けての力強い意気込みを発信し、江南市、岩倉市、大口町の皆様とともに年末に向けて犯罪撲滅の機運を高めていくという趣旨で、このような出陣式を開催するに至りました。江南警察署管内の犯罪情勢は、刑法犯認知件数は昨年と比べ減少傾向にありますが、先ほどそれぞれの向上にもございましたように、江南市は車上狙い、部品狙い、岩倉市は高齢者を対象とした特殊詐欺被害、大口町は空き巣や事務所荒らしの侵入等が昨年の同じ時期を大きく上回っており、予断を許さない状況が続いております。江南警察署といたしましては、この出陣式を契機といたしまして、今まで以上に江南市、岩倉市、大口町、さらには住民の皆様と連携を深め、官民一体となり犯罪撲滅に向けて努力していきたいと考えておりますので、引き続きご協力のほどよろしくお願いをいたします。花田は簡単でございますが、私の挨拶をさせていただきます。伊勢村署長、ありがとうございました。
最後になりますが、四英傑の皆様、出発のご発声をお願いいたします。犯罪撲滅に向けて、いざいざ出陣。以上をもちまして、江南警察署管内四英傑揃い踏み犯罪撲滅出陣式を終了いたします。皆様お疲れ様でした。続きまして記念撮影の方に入ってまいります。まず四英傑で写真撮影を行いますので、係員の指示に従ってください。四英傑揃い踏みです。お写真をお願いいたします。お願いします。はい、ありがとうございました。すみません、ちょっとテレビのお願いします。こちらに向かっておーとお願いします。いきます、せーの、えいえいえいおー。ありがとうございます。4人決よろしいでしょうか。大丈夫でしょうか。じゃ続きまして、マスコットキャラクター、各町町のマスコットキャラクター、はい、はい、あ、やってください。おー、ありがとうございました。あとは大丈夫ですか。もう少しありますか。うん、はい、もう少し。はい、では皆様ありがとうございました、各自治体の方ですね、お写真撮られるんでしたら順番に場所を変えていただきながら撮っていただいて結構です、16時30分には終了したいと思いますので、それまでには何とか写真を撮っていただきたいと思います。お願いいたします。こう撮らせてね、ちょっと撮ってね、はい、おるよ、はい、オッケはい、行きます。はい、あ、そうですね、じゃあマスク脱で、じゃあ20秒ぐらい息止めといていただいて、行きます。はい、チーズ。じゃあ皆さん、あの手挙げてガッツポーズで行きます。はい、チーズ。はい、 OK です。ありがとうございます。これなら分かるけど違うか。